皆さんよろしくお願いします。哲学とです。今回は、ハーマン・メルヴィルという人が書いた白鯨という小説をご紹介したいと思います。この作品を一言で表すと、エーハブ船長と巨大なマッコウクジラとの命がけの戦いというを描いた作品という感じですね。メルヴィルの海洋冒険小説で、ハリウッドの映画化でも有名な作品です。日本でも梶原一騎さんが漫画化し、後続の漫画家に多大な影響を与えた作品です。あらすじなんですけども、義足で赤眼の船長エーハブは、宿敵である巨大なマッコウクジラモビーリックへの復讐のために生きていた。狂気ともいえるエーハブの情熱に応えるべく、クジラを追跡する乗組員たち、やっと見つけた敵との死闘の末、船長以下乗組員はほとんどが海に飲み込まれる。主人公を除いて、アメリカでサイレント映画から何度か映画化され、1956年のグレゴリー・ペック主演のモービーリックが知られている。日本では漫画になり、少年マガジンで連載されていた。白鯨が大ヒット、川崎昇、水島新司、矢口孝夫ら多くの漫画作品に影響が見られる、大作です。なお、コーヒーショップチェーンのスターバックスは本作の一等航海士名から付けられたと言われています。まあ、結構メルヴィルの白鯨はよく出てくる作品なんですけども、まあ、ちょっとあらすじを知っていると、まあ、どこかで役に立つかなと思いました。もし、まあ、この動画に、コメントなどありましたらよろしくお願いします。チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いします。どうもありがとうございました。動画をご視聴いただきありがとうございます。新しい動画を見逃したくない方は、右のチャンネル登録ボタンからぜひチャンネル登録をお願いします。